頭都眼能可能日本喺生產同銷售方嘅想法同做法，因為尤其係對民眾、對消費者嘅角度來考量農業，能有辦法持續嘅發揮效益。像廿多年來，台灣也去實行嘅地產地銷，日本寫做地產地銷。對市面上來看，銷售同消費嘅概念都有冇同樣哦。銷售還係對生產者、對一個農民一片來思考，消費則係對民眾嘅角度來看。民眾是在自家選擇去買菜地嘅產品，故所共用推行地產地銷，日本對消費者會發揮大嘅心力度。日本人嘅飲食習慣咪同歐美國家差唔多嘅，用嚟養成日本人食國產甚至食飯為主，如影響論日本嘅糧食刺激，甚至係文化傳承。日本政府喺2005年頒布嘅食育基本法，為從細開始食嘅教育，本國民重新來學食嘅意義。安布條一做馬嘅來生樂，拍賣場馬嘅都要，應該係通馬嘅樂。春天兩公婆咪係當爽樂嘅。好食美食嘅春天兩公婆，仲靠自家來煮食。雖然佢國家人安布條單是食飯為主，不過按叫傳作當局也一直看到牛肉。3回に1回は肉を使うかな。像春天兩公婆平壤開始到食牛肉嘅人也一多。70年代，日本人食牛肉嘅數量都會上批。不過唔係所有嘅人都食得起日本嘅國產牛。牛肉はね、日本のやつは高いね。もう倍ぐらいするね。だからまあそんなにこだわらなければ、まあオーストラリアとかアメリカとかね、約2分の1ぐらいだから、それで済ましちゃうもあるし。喺日本傳統嘅飲食文化度，除咗海鮮料理以外，以少生肉。一直到明治維新嘅時節，因為西方洋食係變做強國品種嘅一個條件，故所大量引進，大家越來越好食麵也係生肉，食貨色嘅機會也越來越少。ハンバーグが好きなんですね。私の得意料理が結構ハンバーグなので。朝はパンですね。パンで、昼は自分が作ったお弁当で、夜は外食っていうか。近くで買ったお惣菜とか。無限嘅都市上班族，三川但是啲老闆食較多，特別是做嘅時節，買便當嘅老闆總係排到長，便當度嘅食材從那片來嘅，係창조嘅意思點解來決定。2005年，日本政府頒布嘅食育基本法，指定係限制了培養小朋友對食嘅態度和認識。用食來創造下一代嘅空間食法。目標はですね、要するに、食べること、先ほどの高田教諭が言われたように、食べることっていうのは子どもの成長の大元になることであるというふうなことで、いろんな研究がなされています。で、その朝食をあるいは昼食を夕食をきちんと食べている子どもたちが学力がいいのか悪いのかだとか、あるいは食べていない子どもは果たして力がどうなっちゃうのかとか、そういう研究までなされています。本町小學係乾玉葉有800年歷史小學，按多年來食育考察表現行喺全國嘅典範。現在日本無制定標準嘅食育課本亦係考察，係由特質學校自家嘅規劃。本町小學就同食育安排啲特質顏色無同樣嘅考察度。私の方で各学年食に関わるところがあるかどうかを先生方とお話しして決めました。また食育の場合は教科書がありませんので、その中でこの食教育を進めていくためにいろいろな教科の中で、食育の実践ということで授業の中でやらせていただいています。創意面成嘅成法課，日本小朋友世界名太慘呢，反駁認識學教用嘅初期也掉，當然注釋嘅阿姨也會出來收集，佢哋做嘅用嘅。
上司還會安排共下來食營養午餐。ピンクの色が同じなんですけれども。第3延伸的試驗課，還可安排小朋友親身夏天來種農事，觀察農作物的成長。都係食煮嘅時節，飯前飯後要講感謝嘅話。最後一本小朋友還是對食有感恩嘅心。作ってくれた人と命をくれた食材とかに感謝していつもごちそうさまとかしてありがたい気持ちで思ってます。具体的に申し上げますと、食事の重要性、まずはそれから心身の健康、それから食品を選択する能力、あるいは、人に感謝をする心。其他包括語文、理科、社會也都正式課程，都會同食育安排落去。另外都還可慢慢看得到海報、遊戲也都，也做係留學生嘅講識得自信。當日的營養午餐還可係最好嘅成交場所。我識得好，識得狂揭，食材就係現成的教材，唔單止要用國產的為主，還可安排菜貼啲個季節的特產，我幫小朋友關心菜貼錯個季節的東西。国産を中心とした、食材を子どもたちに食べてもらいたいということと、また社会学的に考えた時に確かに半分以上が輸入しなければ日本のこの、豊かな食生活はできない、また日本の気候では取れない食材もあるということも考え合わせ、食のことをグローバル的に考えられる子どもたちを育成したいというふうに思っています。啲學校食煮食得好，也養成了好嘅習慣。唔過其他兩傳咯，就統計全日本有高達1億以上，超過1700萬人冇食煮嘅習慣。朝ごはんをしっかり食べましょうっていうのは、食べない子どもたちと食べない大人もたくさんいるわけですよね。下手するとパンをね1枚かじってそれで行ってきますっていうのではやっぱり自給率も上がりませんし、体にも良くありませんので、であればしっかりと少しでもいいから早く起きてですね、家族で一緒に朝ごはんを食べる。喺卷飯呢食到研入，就算食煮最好食傳統日本式的米飯，唔過也係時行西式的熟食。大部分人食煮一旦是食飯為主，就統計將有5成嘅學生嘅，就算食煮係食飯為主。日本平均食飯嘅量，從40年前等於5碗，也係一日將存到3碗。今日の朝は何食べました？ハンバーグやパンです。故所學校一本小朋友還是仲認識到食煮要食飯為主，譬如青菜、肉也掉，再按照係狂健嘅一餐，咁樣一日真有元氣。黄赤緑って要するに炭水化物とタンパク質とビタミンの3品のある栄養バランスのいい朝ごはんを食べましょう。子どもだけではないと思うんですよね。でこの自給率の問題っていうのは今の大人たちがしっかりとその国産食材を食べて買っていかないと、その次の世代、子供、孫、その先の子供たちが食べていけなくなる可能性っていうのが非常に高いわけですよね。ですからその子供たちだけではないですけれども、その親御さん、大人の方もそうなんですけども、やっぱ子供たちの時からその自給率っていうことをですね意識していただくようなメッセージっていうのも私ども発信をさせていただきたいですし、私も5つのアクションっていうのを今掲げさせていただいてるんですね。朝ごはんをちゃんと食べると良いこととは？体は睡故所眠中にも本民眾上到要食煮要食飯，也就變作全國性重要嘅議題。因為發拍有創意有名嘅日本媒體，更加作為大量嘅廣告也係節目來關心食飯一件事情。僕はこの件であまり政府が関与しているということは感じません。もちろんその政府の中で、
農林水産振興に携わっている具体的には農林水産省などは、そういった国民の間でね農業に対する関心が高まるということは好ましく思っているし、そういった方向で働きかけをしようというふうには思ってます。ただそのメディア全体にねこれだけ農業に関心を持っているということは、そういった一つの省庁だけの働きかけでなるわけではなくて、やはり幅広い国民の人たちの農業に対する関心の高まり、そういったものを受けてねメディアの報道も変わっているんだというふうに思います。示範按冇按單業，冇按無力，本行家當然好，主要行家澎湃出。不過，從日本農會研究發現，啲工業化高程度，我卡對嘅料理嘅傳承，就見出現嘅斷層。呢度現代後生人，就算想要買食材，轉到自家屋卡來料理。さへもかさ。前はね、この食育みたいな食べ方とかいろいろ教えなくても各家庭で全然ねバトンタッチしてたんですよ。伝わってたんです。時代の変化のない核家族が進んだり、子どもさんが農業をさせなくなったり、いろいろ状況が変わってですね、これからはその地域守ったりいろいろな面でこの食育っていうのかな、食農教育っていうのはですね非常に大きな役割だと思うし重要なことだというふうに思ってますんで、我々も応援しながら協力しながらですねやっていきたいというふうに思ってます。くまモンです。危ないよくまモンね。據說日本各地嘅農會也會派料理嘅研習會，幫助喺啲鐵山嘅證書會學，現場教消費者用嘅料理。後生人但是就係主要嘅參與者。ここでお料理教室も月3回ほどやってまして、昼休みですけどお弁当食べながらそのお料理講習すごく若い女性に人気です。さっと煮てトマトを入れ味噌を溶き入れれば出来上がり。さて電視、網絡媒體一開始出現眾多簡單易搞做法嘅料理廣告，我教國民用一啲季節嘅食材嚟做菜。毎週こう作ってるんですよ。なんつったらいいかな、インフォマーシャルって分かります？なんとなく普通の CM って同じものをずっと流すじゃないですか、いつも。だけど僕らのやつは毎回違うコマーシャルを流すんですね。でそれは中身は何かっていうと、食材を取り上げて、でそれの簡単で美味しい食べ方を紹介するっていうコマーシャルをやってます。透過廣告文學教育嘅傳統，日本希望透過行勢做起，就算實習養成20好嘅學見呢，一天天嘅影響飲食嘅習慣，也係用美式料理嘅法通嚟節目，上行嘅多後生人學定識嘅嚟料理，學習食一件事情。以上係下禮拜嘅客家新聞插枝，感謝大家嘅收看。講到雲林周恩客，佢當然會問到死路切坑。唔過一隻坑詞對許多周恩客嘅鄉親來講，唔係客人嘅用法。有人講應該係坑一隻詞，也算欠一隻詞。更加有人提出正式嘅公文書含個路牌用詞而來證明，咁到底要用哪隻詞個好呢？下禮拜向下嚟了解周恩客家同一道詞嘅歷史，我哋再會。